2011年撮影、ハル・デビットは、アメリカの作詞家、バート・バカラックとの共作で主に知られる。水色が、ブルックリン地区1921年ニューヨークで、総菜屋の息子として生まれ、ブルックリンで育った。1940年代にバンドリーダーのサミー・ケイア、ガイ・ランバードとの共作でデビュー。ザ・スリー・サンズのモーティー・ネ・ビィンスと共作し、映画、ツー・ギャルズ・アンド。 映画に4曲採用された。1957年、ブリルビルディング内のフェイマスミュージック事務所ではカラックと出会う。ザ・ストーリー・オブ・マイ・ライフを二人で制作し、同年ヒットした。ザ・ストーリー・オブ・マイ・ライフはマイケル・ホリデーが録音、1958年にイギリスで1位となった。ちなみにその次の一位は、 ペリー・コモのマジック・モーメンツだった。その後二人は1970年代初期までに、ディオン・ヌ・アーウィック、カー・ペンターズ、ダスティ・スプリング・フィールド、BJ ・トーマス、ジーン・ピット・ニー、トム・ジョーンズ、ジャッキー・デ・シャノンらに楽曲を提供した。2011年、バカラックとデビットのコンビとして、ガーシュウィン賞を受賞。2012年5月に、ワシントン DC で、 受賞式が行われたが、デビットは体調不良から回復したばかりであったため、出席できず、受賞式にはバカラックのみが出席した。2012年9月1日の朝、脳卒中の試し去。91歳ボーツ。その他に、を書いた。ポール・ハンプトンとのシー・オブ・ハート・ブレイクは、ドン・ギブソンらが歌い、カントリーのスタンダードになった。この他にも、愛はべてを超えは、 ジョン・バリーとの共作で、ルイ・アームストロングが1969年の映画、女王陛下の007の主題歌として歌った。1979年には、バリーと再び組んで、ムーン・レイ・カーを制作し、シャーリー・バッシーが映画、007・ムーン・レイ・カーの主題歌として歌った。ありがとうございます。